皆様おはようございます。おはようございます。本日は4月1日というわけで Vlog を撮っていこうと思いますよ。4月1日って何の日か知ってる？エコーフォー。何する日か知ってる？こっちみたいなの。嘘をついていい日なんですね。なんか嘘ある？ママとパパに。それじゃあ嘘にならないか。ない。あれ、学校から電話や。やろ。サムスジとお休み。やれ。オッケー。じゃなくて、あ、バイ。え、なになに、なんて言われた、なに、どうしたの、学校から。先生がみんな風邪ひいて今日学校休みだって。そんなのないでしょ。そんなのないでしょ。わっわっ、お休みだって今日。おー、学校行きたかった。ちょっと嬉しそうじゃん。学校休みだって。今日休みだって。本当やないか。実はエイプリルフールです。ということは今のは嘘。嘘。何、嘘ってすぐ分かった。すぐ分かった。パパ嘘つくの下手だ。シェイは本気にした。だから本当に思えない。うん、そっか、本当に。パパ歯が折れたかも。歯が折れた？なんで？噛んだ？噛んだ、噛んだ。そう、どうやって歯を噛んで脱いでいかね。それただなんか粘土みたいなものつけただけじゃん。うん、嘘だ。ほら、折れてんじゃん。折れてんじゃん。折れてんじゃん。見える。パパ今何だった？何がついてると思いますか？マシュパン。粘土。布。のりです。あ、本当に歯折れたの？折れたよ、痛い、なくなっちゃった歯が。今日はエイプリルフールです。ということはこれは嘘。パパ嘘下手くそ。じゃあ学校行きましょうか。本当に学校ある？ない。あるでしょ。あります。行きましょう行きましょう。昨日の夜ね、うん、雪降ったの。あ、そうそう、もう春なの。もう春だと思ってたのに、まさかのこれはエイプリルフールじゃなくて雪だったね。あ、結構寒いわ。結構寒いです。冬、冬だ、これ冬だ。まだ冬ですよ、カナダは。バイバイ。あとでね。あとでね。ママね、今日ちょっとね、出かける用事があったんで、なんとマカロン買ってきましたよ。イエーイ。本当じゃないと思う。というのは嘘です。知ってるよ。もっとなんかドッキリされたい。どんなドッキリされたいの？じゃあさ、パパが帰ってきたらパパにドッキリしようよ、3人で。あー、それいい。どんなドッキリする？パパに家でする。家でする？おい、そろそろパパ帰ってくる時間ですよ。かけた？かけた。私の時は家でします。探さないでください、さようなら。カホセイママよりOK。よし、これで設置完了なんで、パパが来たらさっとみんな上に行きますよ。上でいいの？上でいいよ。地下、上。地下にしよう。せいはどこがいいと思う？上と地下。来た、来た。ちょっと待って。どこ行くの？どこ行くの？
映ってんのカメラ。暗くてどこ、カワルベルの中じゃん。来ないね。大丈夫、二人とも。私たちは家でします。探さないでください、さようなら。え、どういうこと。やばいじゃん。やばいじゃん。カホセカホセ。本当にいない。せーの、よいしょぴょーん。なんでパパカメラ持ってこないの。マジでカメラあったでしょ。YouTuber たるもの、あのカメラ持っていくでしょ。いや本当にいなくなっちゃったと思う。よいしょぴょーん。やめてよ。エイプリルフールでした。まあ撮影されてる、されてる。 YouTuber って言ったらカメラですよ。パパさん持ってってよ、これちゃんと設置しといた。いやいや、このほくろ。いや本当かなと思ってねえ、せびっくりしちゃったよ。うーん、かわいいですね。ありがとう。報告があります。ちょっと座ってください。うん、なんかドッキリ。カホもそう思う。いや、これ真面目な話。いや、パパだってさ、真面目な話なんてしないもん。いやいやいや、これ真面目な話よ。いや、嘘。パパ今日仕事で発表があって、うん、東京に転勤になることになりました。嘘。東京のお仕事に行くことになりましたので、うそ、みんなで東京に引っ越します。うそ、嫌だ、だってさ、うそ。はい、これはみんな知ってましたか。これはドッキリです。うん、知ってるよ。ドッキリ、ドッキリ、ドッキリ、ドッキリ。本当です。ドッキリです。嘘通知。パパってだってそういう時って絶対さ、嘘なの。言い方が嘘ってわかる。本当のところはどうなんですか。嘘です。やっぱほらおいパパ、嘘ですよ。大変だ。くそーバレてるよ。バレてるね。もっともっと。でも顔一瞬信じたわよ。いや見て、これルーザー、ルーザー、パパルーザーなの。パパルーザーだって。エイプリルフールってね、12時のお昼にしかね、できない。そうだね、本当に、ね、午前中にして午後は種明かしっていうのがルールらしいんだけど、カオだって学校行ってるから、そうするとほとんど何もできなくなっちゃうじゃん。というわけで今日は夜までやりました。どうぞチャンネル登録お願いします。